今日は、棚の修理で、DCM の、充電式電動ドライバーを購入してきました。定価は約2800円。とても安いです。でここの先端に、このドリル、これ下穴を開けるやつですね。下穴を開けるドリル3つと、ビスを止めるドライバーが3つついてます。一応閉めると緩む両方あります。で今回はこの一番ちっちゃいやつを使ってですね、棚を、取り付けてみました。で取り付けた結果が、こちらですね。こちら下穴を開けてビスを止めたというところで1、2で反対側もありまして3、4のでここの棚が、ずれないように上にも1、2、3点止めました。とても安い割には、しっかり使えたかなと。ビス手で閉めると結構力とか使うんですけど、こちらそんな使わないので、女性でも気軽に、使えるかなと思います。下穴を開ければ、安い、充電式ドライバーでも十分使えると